皆さんこんにちは。旅するウェブデザイナーみきみきです。私についてはこちらをご覧ください。こちらの動画はオンラインプログラミングスクールテックアカデミーと印刷会社ベストプリントの提供でお送りしていきます。ウェブデザイナーを目指す人向けのリリアンスクールもリリースしました。興味のある方概要欄からチェックしてみてください。本日のテーマはAdobe イラストレーターを使って名刺ショップカードデザインを作ろうというテーマでお送りしていきます。 Adobe イラストレーターを使った名刺デザイン、以前こちらの動画でもご紹介していたんですけども、今回は新しいデザインバージョンで少しレベルアップしたデザインをご紹介していきたいと思います。ぜひ皆さんもイラストレーターを使って一緒に挑戦してみてください。今日作っていくデザインはこちらになります。ベージュ系の優しい色合いのデザインを作っていこうと思います。イラストレーターの基本的な使い方からロゴデザイン、ロゴデザインの納品方法や印刷物の作り方、印刷会社の入稿方法、 YouTube のサムネイル画像だったりとか、ウェブデザイナーとしての必須スキルっていうのを全部詰め込んだのがリリアンスクールのイラストレーター講座です。イラストレーター結構楽しいかもって思ったら、ぜひリリアンスクールのイラストレーター講座もチェックしてみてください。はい、それでは行きましょう。はい、それではやっていきましょう。ショップカードデザインを作る際のテンプレートっていうのがあるんですけども、それをダウンロードしていきたいと思います。自分自身で印刷の際に必要なトンボっていうのを作ることもできるんですけど、名刺とかチラシとかそういったよく使われるものっていうのは印刷会社の方にテンプレートっていうのが配布されているので、そちらを使っていきたいと思います。で、今回使っていくのがベストプリントっていう印刷会社のテンプレートを使っていこうと思います。はい、ベストプリントと検索するとありますね。こちらクリックします。ベストプリントさんのテンプレートなんですけど、 AI データですごく使いやすいので、ベストプリントさんのテンプレートすごくおすすめです。ページ開くとですね、こちらにテンプレートっていうのがあるので、これをクリックします。はい、で今日作っていくのが名刺ショップカードになるので、こちらですね、こちらをクリックします。はい、そうするとサイズを選ぶことができます。一番上ですね。はい、でこちらの AI データです。イラストレーターは AI データなので、これをクリックします。はい、そうするとね、もうすぐダウンロードできました。はい、名刺で入ってますね。これクリックしていきます。はい、ダウンロードできました。でダウンロードフォルダの中には名刺縦横って、縦向き横向きバージョンのイラストレーターデータが入っているので、今回は縦です。縦向きのテンプレートをダブルクリックして開いていきましょう。はい、そうするとですね、テンプレートが開きました。印刷用のトンボって言われるテンプレートになります。で四隅にこの黒いのがついて、これがトンボになります。ちょっとね、簡単にテンプレートのご紹介をしていくと、だいたい2本線か3本線のラインがあって、この真ん中のラインです、これがカットラインです。で、このカットラインが目安で印刷されます。これが塗り足しで、印刷をする際に紙とプリンターなので、どうしても少しずれてしまうことっていうのがあるんですね。そういう時にカットラインギリギリにしかデザインを入れていない場合、それちょっとこうずれてしまった場合、紙の色が出てしまうということが起きてしまうんですね。そういうのを避けるために、カットラインからプラス3ミリのところにこの塗り足しっていうのがあります。背景は塗り足しまで追加しておきましょうねっていうのがルールになります。で、同じように内側ですね、内側に少しカットラインがずれてしまうっていうこともあるんですね。で、例えば文字とかがあって、カットラインギリギリにデザインを入れている場合、少し内側にカットラインがずれてしまうと、この左側の文字が切れてしまいます。そうするとね、デザイン的にはちょっと残念な感じになってしまいますので、文字とかデザインとか切れたら困るものっていうのは、この安全ラインの内側に入れておきましょうねっていうのがこの目安のラインになります。これがテンプレートのご紹介で、で最初にデザインを作っていく際にすることが、まずテンプレートを開いたら名前を変えて変更していきましょう。はい、でまずですね、ファイル別名で保存です。ファイル別名で保存をして、今回デスクトップに入れていこうと思います。ショップカードっていう風にします。ショップカード .ai、 はい、これで OK です。そうすると名前が変わりました。はい、で次にしていくのが、ウェブデザイナーさんって本当デザインの仕方人それぞれだと思うんですけど、私は最初に使う色っていうのを決めてデザインをしていくことが多いです。今回使用する色は概要欄にリンクを貼っておきますので、そこからダウンロードできるようにしています。はい、もしですね、一緒の色で作りたいっていう方は、そちらからカラーパレットをダウンロードして、ファイル配置で配置をしていきましょう。でまずですね、長方形ツールを使ってカットラインに合わせて四角を描いていきましょう。縦長の長方形を描いていきます。はい、でここでですね、スポイトツールを使っていきます。ショートカットは I です。色を取ってこれます。一番右のカラーパレットの色をクリックします。そうするとね、色が簡単に変わります。
はい、で V を押して選択ツールに戻してテキストツールを選択して押します。そうするとサンプルテキストが入りますのでデリートを消してビリアンっていう風に書いていきます。で大文字で今回は書いていこうと思います。で開業をして今回カフェ風のシンプルなデザインを作っていこうと思うのでカフェタイムっていう風にしていきます。でコマンドエンターまたはコントロールエンターで確定です。はい、で右側の段落っていうところに中央揃いっていうのがありますのでこれをクリックします。そうすると文字が中央揃いに揃います。はい、ちょっと大きくしていきますね。はい、で今からですねこのフォントを変更していきたいと思います。で変更するのはフトゥーラフォントっていうのに変えていきたいと思います。ゴシックっぽい少し可愛らしいフォントですね。はい、でこれはですね Adobe フォントでダウンロードすることができます。 Adobe フォントを見ていきますね。はい、で Adobe フォントはイラストレーター契約している方だったらそのまま使うことができます。でここにフトゥーラっていう風に入れていきましょう。 FUTURA ですね。フトゥーラって検索します。はい、そうするとねフトゥーラっていうのがあります。これをファミリーを表示ってすると少し斜めになったりとか太字になったりとかいろんなバージョンがあるのでもう一括でアクティベートしたい場合は一つだけでいいやっていう時はこの一つだけこのアクティベートするとイラストレーターにフォントが反映されます。でですねフトゥーラフォントにしました。で色はですね白にしていきたいと思います。はい、ここで色を白に変更しますね。で大きさを揃えて中心を揃えていこうと思います。はい、でですねここで使うのが整列です。まず文字を選択します。そして長方形を選択します。この2つをシフトをしながら選択していきますね。はい、で2つ選択した状態でこの長方形はずらしたくないのでここもう一回クリックします。そうするとね太くなります。で太くなるとこれを起点としてこのリリアンが動くっていう風になるんですね。その状態で整列、右側のプロパティに出てると思うのでここで水平方向中央に整列、これを押すとピッてね揃います。中央に揃いますね。ちょっともう一回やっていきますね。こうしてこうして、はい、こっちでもう一回押してあげて、はい、中央に整列ってすると真ん中に揃えます。はい、次ですねもう一回テキストツールを選択してクリックします。はい、そして次ですねフォーユはリラックスタイムっていう風にしましょう。でコマンドエンター、コントロールエンターで確定です。で次はですね、このあたりにフォントを入れていこうと思います。で筆記体風のフォントにしていこうと思うので、これもですね、Adobe フォントにあるフォントでやっていこうと思います。Adobe Handwriting Arn っていうフォントです。Adobe フォントにあるのでチェックしてみてください。ちょっとゴシックっぽいフォントと筆記体風のフォントを組み合わせるデザインにしていこうと思います。で少し小さくしてあげて斜めにしていこうと思います。で白と黒のデザインにしようかな。こんな感じにしていこうと思います。でちょっとリリアンカフェタイムのここですね2行になっているところを文字パネルのところで少し縮めていきます。でここちょっとバランス見ながら調整してください。はい、OK です。じゃあこれね、2つ選択します。リリアンカフェタイムと BUI リラックスタイム。この2つをシフトしながら選択して、コントロール G でグループにしてあげて、これをですね、全部1つ選択すると、このリリアンだけを選択すると、全部文字が選択される状態にします。その状態でもう1回、名刺の外側の長方形ツールを選択して、で、この長方形をもう一回クリックします。こっちを起点として、今度は右から2番目の垂直方向中央に整列。これをクリックします。そうすると、名刺の縦に対して中央にこのコンテンツが配置されました。はい。これで OK ですね。ここでコントロール S で保存していきます。コントロール S、コマンド S で保存です。で、これで表面は完成です。で、次、裏面を作っていこうと思います。裏面を作っていくので、一回これ消しますね。一回表面のを消して、ファイル別名で保存をして、はい、今度ショップカード裏なので、開封2っていう風にしていこうと思います。で、保存ですね。はい、そうすると名前が変わりました。今度これ裏面のデザインです。はい、で、裏面のデザインもですね、長方形ツールを引いていこうと思います。はい。いってきますね。最初はざっくりで大丈夫です。スポイトツールを選択して右から2番目の色を抽出します。をスポイトで取ってきます。はい、でサイズを合わせますね。はい、でですね次はテキストツールを選択してポチッと押します。またですねサンプルテキストが入るので
き R っていう風にしていきます。さっきビビアンカフェタイムっていう風に記載しました。でその R、 頭文字の R を裏面に載せる、ロゴっぽく載せていこうと思います。でコマンドエンターですね。コマンドエンター、コントロールエンターです。でバウンディングボックスの端を持ってあげて大きさを調整します。で最初にですね、裏面に書く内容っていうのを全部記載していこうと思います。はい、オープンがこちから、オープン時間と、オプションオルトをしながら複製できます。テキストツールを選択してインスタグラムのアカウントも入れていこうと思います。アットリリアン007、はい、コマンドエンターですね。じゃあちょっとインスタグラムも入れていきますね。インスタグラムリリアン007っていう風にして、で下の方にお店の情報も入れていこうと思います。オプションしながら複製をして、テキストツールで03-12345678、はい、でメール、こんな感じにしていきます。でコマンドエンターで確定です。でですね、ここからデザインです。まずここです。 R っていうのは表面のフォントと一緒にしていきたいので、フクラフォントにしていきましょう。でこの色はですね、カラーパレットの左から2番目の色にしていこうと思うので、カラーパレットから色を取ってきます。でここのオープンインスタグラム、このコンテンツたちは少し文字サイズが大きいので小さくしていきます。7ポイントぐらいにしていこうと思います。名刺だともうちょっと文字サイズ大きい方がいいと思うんですけど、ショップカートとかって結構今は文字サイズ小さめなのが人気ですね。はい。で、こういったゴシック系のフォントで作成する場合、このトラッキング VA っていうのがあるんですけど、これを広げてあげた方が少しおしゃれな雰囲気に仕上がります。感じで100とか200ぐらいに広げてあげるといいと思います。で後ろに背景に白を足そうと思います。はい、こんな感じにしてあげて、スポイトツールで白を取ります。はい、で選択ツールに持ち替えて、これ選択しますね。今書いた長方形を選択して、で後ろ側の長方形選択して、後ろ側の長方形をもう一回クリックしてあげると、はい、太くなりました。こっちの外側の長方形を起点に、左から2番目水平方向中央に整列をして、右から2番目垂直方向中央に整列、そうすると、はい、こんな感じで今書いた長方形が外側の長方形に対してしっかり揃いました。でこの状態で右クリックをして、重ね順再配面っていう風にしてあげると、今描いた長方形と背景で描いた長方形が一番下に移動します。重ね順の下に移動したんですね。はい、これで OK です。ではですね、ここから少しデザインをプラスしていこうと思うので、まずですね、ここに直線ツールっていうのがあるので、この直線ツールで糸を、ね、シフトをしながら直線を描いていきましょう。はい、でスポイトツールでこちらの色を取ります。今塗りになっているのでちょっと見えにくいので、線にします。線を前にしてポチッとしてあげると線の色が反映されました。でここでちょっと線をですね、上のコントロールパネルを触って 0.5 とかにしてあげますね。オプションオルトをしながら複製です。これもうちょっと文字サイズ小さくしますね。もうちょっと小さくしてみます。で少しコンテンツを詰めたりとかしながら調整していきます。で次ですね、この電話番号とメールなんですけども、これも2行の行間がかなり開いているので、文字パネルでこう小さくしていきます。どれぐらいかな、はい、前にしていきましょう。もうこんな感じでもいいですね。シンプルですごくいいと思うんですけど、ちょっと遊びを加えるとしたら、書いた長方形を合わせたんですけど、逆にこうちょっとずらしちゃったりとかしてあげても意外とおしゃれな感じに仕上がるかもしれないですね。少しずらしてあげたりとか、こういう感じにしてあげてもいいかもしれない。もうこれはちょっとデザインを作成しながら、ご自身がいいなと思うデザインを作ってぜひ行ってください。ちょっとずれちゃう？ちょっとここのメールまでは入った方がいいかな？こんな感じにしてあげたりとか、あとは、文字立てツールっていうのがあって、文字ツールを右クリックすると、文字立てツールっていうのがあります。これを押してあげて、でそうすると縦に文字が入るので、リラックスタイム、水、パス。っていう風にしてあげて、コマンドエンター、コントロールエンターにしてあげて、はい。で、ここで、スポイトツールで文字の大きさとかフォントっていうのも取ってこれます。これクリックすると、はい。同じフォントになりましたね。
ここにピットとね乗せてあげる。ちょっと雑誌のレイアウト風にしてみたいと思います。で、色はですね白にしていきましょう。白、ここもちょっと持ち感をつけますね。トラッキングを200くらいにしてあげて、バスのお尻がこの長方形の割りにくるような感じでレイアウトしてみたいと思います。で、ここでですね、また R のロゴ、ここもちょっとアレンジしていこうと思います。はい、ここをちょっとね、複製します。オプションまたはオルトをしながらクリックしてあげると複製されます。はい。で、ここですね、一番左側のスポイトで撮ってみますね。うん、はい。こんな感じにちょっとしていこうと思います。で、ちょっと下側のを右クリックで重ね順で最前面にします。最初に書いたのが、ね、上に来るような感じにしたいと思います。うん、いい感じですね。感じでいいですね。ちょっとこの辺調整していきます。パス選択して、こうすぎりゲーにしていこうかな、うん。これグループにします。全部このコンテンツをグループにしてあげて、こうグループにしてあげて、はい、ですね、外側の長方形に対して、外側をクリックしてあげると太くなるので、これに対して整列、中央にしてあげると中央に揃います。で、少しここにちょっとプラスしてあげようかな。こんな感じで影をつけていくのもいいですね。こういう風にしてこっちの色を取ってあげて、オプションをしながら複製をしてくるっと向き変えます。縦に向きを変えて、ちょっと色濃いかな、ちょっと色濃いかなっていうときはカラーパレットの右から2番目の色、これでも一緒か、外側と一緒なので、じゃあちょっとここの不透明度を薄くしていこうかな。透明度を少し薄くしていく。リラックスタイムウィズアスを安全なギリギリのところに持っていきます。こっちをこっちもこんな感じにしていこうかな。はい、こんな感じで出来上がりました。トンボがあると少しどんな感じで仕上がるかっていうのが分かりにくかったりするので、一度これでコマンド S で保存しますね。コマンド S、コントロール S で保存して、コントロール N をして、はい、印刷ですね。印刷 A4 にして、向きは、横にしたいと思います。横にして作成をします。はい、で、アートボード一つ準備して、ショップカードにこれをコントロール C でコピーしてきてあげて、コントロール V でペーストします。はい。これでどんな感じに仕上がるかっていうのが分かりますね。ちょっとね、この白なので端っこ見えないので、長方形ツールで上から描いていこうと思います。で、描いてあげて、で、塗りをなしにします。で、線も黒ですね。で、線の太さ太いとちょっと見にくいので、0.25 ぐらいにしてあげます。はい。こんな感じですね。こう分かりやすいですね。こう見ると、やっぱちょっと寄ってるなっていうのがあるので、このテルとかメールとかも少し左に寄っちゃってるなっていうのが分かったので、なのでここのコンテンツですね、ロゴとか、名前とか電話とか、こういったものをこの四角に合わせて中央に持ってこようと思います。やり直します。 RR2 つ全部選択して、このコンテンツも全部選択して、これ全部まとめてコマンド G でグループにします。で、その状態で、この長方形ですね。その白の長方形を選択して、その長方形もう一回クリックします。そうするとこっちが起点になります。こっちは動かないってことですね。こっちは動かずに、この文字だけを右に移動したいので、はい、そうですね。水平を中央に整列すると、はい、右に移動します。これで OK です。これでコマンドですね。もう一回保存してあげて、コピーして、で、これ消します。まだ V ペーストしますね。はい、塗りをなしにします。こっちを採用していきたいと思います。こんな感じで、やっぱデザインって作りながら、どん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 こう試行錯誤して変化させていくものだと思うので、皆さんも、あ、こっちの方がいいのかなっていうのがあれば、どんどんね、変化させていってください。はい。でですね、最初に書いた表面の AI データも開いていきましょう。はい、デスクトップにショップカードっていうのがあると思うので、これをクリックします。じゃあ、これで OK ですね。こちらで完成になります。こちらの動画が参考になったらいいねと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録お願いします。ミキミキウェブスクールに入学をしていただき、一緒にスキルアップをしていきましょう。本日も最後までご覧いただきありがとうございました。この動画はオンラインプログラミングスクールテックアカデミーの提供でお送りしました。皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。